つもりなの。お前から九尾を引き出し木の葉を潰す。さあ出てこい九尾。聞いてどうなる。お前らはもう間もなく終わるというのに、すでに希望などお前らにはない。よいしょ。九尾を操るほどの力を持ち、そして木の葉に出入りできる忍び、それに当てはまる人物は俺の知る限りでは一人しかいない。まさかあなたが市原マダラだというのか。さあどうだろうな。ここで時間を食っていては里の被害が大きくなる。早めに奴を仕留めなければ。俺を相手にそれができるとでも思うのか。忍びの力は何をなそうとしているか、その意志の強さで変わる。わかるか。お前と俺とでは意志の強さが段違いなのだ。なぜ木の葉を狙う。言うなら気まぐれであり、計画でもあり、戦争のためでもあり、平和のためでもある。無駄だ。よし行くぞ。お前は何もかも遅すぎる。どういうことだ。分かる必要はない。どうせ何も知らぬままお前は散るのだからな。よし今だ。予想通りだ。今だ。それ今だ。まっすぐどうした。四代里が気になるか、それとも子供が気になるか、いずれにせよ戦いに集中できないお前はここで死ぬ。
の弾だよ。さすが四代目火影、この俺に手傷をくれるとはな。だがいずれ物事は俺の思うがままに流れることとなる。俺はこの世を滑る者、やりようはいくらでもある。話のまま出てきちゃったけど、いいの？今回の一件で木ノ葉に壊滅的なダメージを与えられた。しばらくは自里の復興に目が向けられるはず。なるほど、その間に動くというわけか。月の目計画をなすにはいろいろと準備が。大国の注意はそらしておくに限る。行くぞ。この世界は真っ暗だ。皆の先生。こんなとこ、こんな世界は。生きていたかどうかなんてのはどうでもいいことだ。しかし、そうだな。なぜかとあえて問うなら、お前がリンを見殺しにしたからだろうな。俺は。こっちは楽しそうだな、オビト。やつは。うちはまだだ。随分と遅かったな。久方ぶりの運動だったんでな。鳴らすまで少々時間がかかった。まあそれも終わったが。てめえはばあちゃんたちと戦っていたはずだ。それなのになんで。聞こえなかったのか。それも終わったと言っただろ。幸せにする唯一の方法。貴様一人の犠牲で済むのなら悪い話ではないはず。お前は英雄なんだろう。うるせえ、お前の口車には乗らねえ。マダラは超強い。わしの気も抜くんじゃねえぞナルト。分かってる。なるほど、今のお前は木影すら超える力を持っているようだな。だが柱間に比べれば脆弱そのもの。これを相手にするにはまだ足りん。そら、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 あらよった。今しまったぜ。
まらんな。この奴に近いものを感じる。俺には届かん。お前は柱まではないからな。わけわかんねえこと言ってんだね。さあ、ただ、これはゾンビ相手に手加減はしねえ。宇宙惑星螺旋手裏剣。やはりただの人中にならないか。カカシ、動きが鈍いぞ。世界のクズを生む輪からは皆逃れることはできない。だから俺はこの世界を作り変える。排除するだけだ。やってみろ。ナルト、向こうの方は大丈夫なのか。まだだ、次。でもなんとか B のおっちゃんと二人で止めてる。なら、さっさとオビトを倒して向こうの火星に行かなきゃな。寒い。大気とシャリンガンを使いこなせるようになったな、カカシ。だが、所詮借り物の命。熱気が離れるのも必要な問題だ。寒い。ナルトを守ることが未来につながる。
それなら待機。ひとときだけでも伸びと。よし、このまま追い詰める。世界がな。